フーダフューチャー高級中華でいっぱい一徳さんのツイッターからになりますが、満員御礼のお礼のメッセージをいただいていらっしゃいました。出演されました5人の方々です。開演に先立ちましていくつかお願いがございます。ちゃんと聞こえてるみたい、はい、誰だか分かりますか。あ、これも言えないね声が出せないって難しいんですけど、どうもゆうなです。はい、誰でしょう。まあ分かるよね、分かってると思います。あの多分声で、この喋り方でね、分かんない人いたらね、やばいと思う。声でバレ、声と喋り方でバレるよね。あ、みずちんです。どうもこんにちは。はい、この2人で今日掛け話させていただいたんですけど、ちょっとあいにくのお天気なんですけど、皆様お足元が悪い中来ていただき本当にありがとうございます。ありがとうございます。はい、皆様今日は本当に待ちに待った私たちのラストステージです。この5人で踊るのは本当に今日で最後になりますので、もし皆様本当に目に焼き付けていっていただけたら嬉しいです。あの、公演内容に集中しすぎて帰りに傘忘れて帰らないようにだけ気をつけてください。はい、あのね、相当すごい雨降ってるからね、変な目で見られちゃうと思うので、はい、ということで開演までしばらくお待ちください。以上、ゆうなとみずちんでした。ありがとうございました。
送っていただきましたチケットになります。